い、こんにちは、うどんです。今回はうどん軍資金をちゃんと計算してみましょう、底辺 YouTuber の収益なんかをご報告しましょうっていうお話です。で、この軍資金っていうのは、このチャンネルの活動資金なんですが、YouTube の収益やら不用品を売却したりして工面したお金を、レビュー製品なんかの購入に充ててるんですね。まあ、今回はその収支のご報告ってことです。というわけで今回は、まずは今年の支出を再計算してみたところ、不正会計なんかもあってかなりの金額に膨れ上がっちゃいました。で、次に今回までに売却したものをさらっとご紹介で、最後に収支報告ですね。 YouTube の収益なんかを金額も丸々公開しまして、厳しい実情をお伝えしたいと思います。まあ、そんなこんなで、今回もさらっとよろしくのほどを。で、まずは現在の軍資金状況ですが、マイナス137万2321円ってことになってます。まあ、この段階でもうすでにやばいんですけど、まあ、ただよくよく調べてみると、計上してなかったり金額間違えてたり途中から消失してたりで、まあ、実はもうちょっとマイナスになってるみたいなんですね。まあ、なのでちゃんと計算してみますと、まあ、数字合わすのすごい大変だったんですが、まあ、現在の軍資金は正確にはマイナス147万7617円ってことになりました。まあ、だいぶ麻痺してますね、これは。で、あと私はすっかり騙されちゃってたんですが、まあ、この147万円のマイナスっていうのも使った全額ではないんですよね。まあ、これにはプラス分として YouTube や Amazon の収益も以前には計算に入れてまして、まあ、なので実はもっと147万円以上に機材やらなんやらを購入してるわけなんです。じゃあそのプラス分をなしで計算してみるとどうなるんでしょうってことなんですが、まあ、つまり機材購入にかかった費用の全額ですが、185万9757円と、もう200万円近くになっちゃってたんですね。もうやばい、騙されたわ。もう自分が悪いんですけど、まあ、もしかしたら収入と支出を合わせて表示してることで、なんか数字マジック的なのが発動して、まだ使えんじゃんみたいな自己払い的な感覚で使いすぎちゃったのかもしれないですね。まあ、今回はなんとか致命傷で済んだわけですが、まあ、なので収入と支出を分けて表示する軍資金システムバージョン 2.0 にアップグレードしないといけないんですが、まあ、今回は従来通りの表示でやらせていただきます。まあ、とりあえずこの185万円のマイナスをどこまで解消できるのかってことになりますね。で、ここからは売却した機材のご紹介ですね。まあ、ただちょっとルール変更がございまして、まあ、今年に売れたものだけを改めて計算していこうかと思います。まあ、以前の軍資金動画では昨年に売れたものも計上しちゃってたんですが、まあ、ちょっとややこしくなるんで一旦リセットして年ごとの計算にしましょうってことですね。というわけで今年に売れたものだけを計算してみますと132,576円ってことになりました。で、今回はそれに加えてさらに売却したもののご紹介ってことになります。で、まずはモバイルモニター。まあ、かなり以前にご紹介したやつですが、モニター付きキーボードも買いましたので不要になりました。で、売却金額は7200円ぐらいと、まあ、購入金額の半額ぐらいで売れました。で、次にインテルコア i3-1100、まあ、第10世代のインテル CPU ですね。まあ、これも売っちゃいましたが、若干後悔してます。まあ、使いどころは結構ありましたね。なんかもったいない。で、売却金額は11,000円ぐらいと、なかなかの値段でした。で、ASRockZ490MITXAC、まあ、こちらは第10世代対応のマザーボードなんですが、先ほどの11,100を売っちゃったんで不要になったわけです。で、売却金額は16,000円ですね。で、 NZXT-H1、ミニ ITX 用のケースで縦置きが特徴のシンプルでかっこいいケースですね。で、あと簡易水冷の CPU クーラーや電源も最初から搭載されてます。まあ、物はいいんで、
34,700円ぐらいで売れました。で、ソニーエクスペリア1M2、動画撮影用に買ったんですが、まああんまり動画向きじゃなかったやつですね。まあ、それと iPhone 13 Pro も購入したんで売却です。まあ、ただ94,000円ぐらいとかなり高額で売れました。で、 GPU 用の水冷ブロックですね、まあ、間違えて購入しちゃって取り付けられなかったやつです。まあ、なので未使用なんですが、売却金額は2,500円ぐらいでした。まあ、やっぱ際物すぎて需要はないみたいですね。で、こちらはラーデオン RX ベガ64、爆熱の AMD のグラフィックボードですね。まあ、まだまだ現役で使えそうなんですが、なんか微妙に不安定だったんでジャンクとして売っちゃいました。で、売却金額は6万円ぐらいと、まあ、買った時の倍ぐらいで売れたんですね。まあ、どうやらエルゴとかいう仮想通貨のマイニングに向いているらしいです。で、 NVIDIA の GTX1660Ti、 ITX サイズの小さめのグラフィックボードですね。エフィシェンシーがあんまり高くないのと、マイニングがオワコンになったら大量に溢れそうだったんで、さっさと売っちゃいました。で、こちらも43,000円ぐらいと購入価格以上で売れました。で、次にこのモザイクのやつなんですが、まあこれは以前にご紹介したちっちゃいやつで、まあちょっとあれなんでモザイクをかけさせていただいてます。まあ、もうこうでもしないと片付かないんですよ。もう大変申し訳ございません。で、売却金額の方は、5万2000円ぐらいと、なかなかの金額になりました。で、あと以前にご紹介したカメラバッグも売ったり、パソコンとかと関係ないやつなんですが、布団クリーナーも売りました。もうなりふり構ってらんないのよ。で、ここまでの合計ですが、以前にご紹介したのも含めて、45万4394円と、まあ、なかなかの金額になりましたね。まあ、でもまだまだ売らなきゃいけないのいっぱいあるんですよね。もう片付けないとやばい。で、 YouTube とかアフィリエイトなんかの収益を見ていきましょう。で、まずは Amazon のアソシエイト収入ですが、まあ、今年の月ごとの収益グラフがこんな感じ。まあ、5000円以上の収益にならないと入金されないんで0円の月もありますが、だいたい1月5000円ぐらいですね。で、合計が 51,293円ってことです。で、 Amazon だけじゃなくてアリエクや楽天のアフィもやり始めたんですが、まあ、多少収益は出てるみたいですが、入金されるほどの金額にはなってないんですね。で、次に YouTube の収益ですが、入金された金額の公開は問題ないらしいんで、まあ、悲惨なガジェット系 YouTuber の現実をお伝えしていきます。で、こちらも月ごとの収益グラフがこんな感じなんですが、まあ、ざっと見ていきますと、3月4月は年度末の収益が入金されてまして、まあ、すごく調子が良かったんですね。まあ、なんか年度末は広告単価がいいらしいです。まあ、ただその後はサボったりもあって微妙になっちゃいました。で、これまでの10ヶ月分の収益を合計しますと、84万9211円ってことになります。まあ、チャンネル登録者数の割にはって感じがしますが、まあ、私は動画本数が少なめなんでこんなもんなんでしょう。で、最後にマイニングの収益ですが、まあ、年始からずっと稼働してまして、で、ここまでのビットコインでの報酬は手数料なんかも引いた状態で、0.162 ビットコインぐらい、まあ、約162ミリビットコインってことですね。まあ、これは今の円換算レートだと100万円を超えるんですが、報酬受取時の時価で計算すると90万円ぐらいになるってことです。まあ、私はすぐに円に換金しちゃうんで、実際に手元に入ってきた円は88万円ぐらいになりました。で、電気代の方ですが、まあ、実は明日電気っていうちょっとだけ単価の安い電力会社に変更しました。まあ、ただ消費電力も増えてるので、まあ、電気代そのものはどんどん増えてますね。で、ここまでの電気代は全部で21万円ぐらいでした。で、これには生活分の電気も含まれてるんですが、もうめんどくさいんでこのまま計上しちゃいます。まあ、なのでマイニングでの収支は67万5308円ってことになります。というわけで軍資金の方は
17万449円ってことで、まあ、なんとか黒字になったわけですね。で、打ち上げをおさらいしますとこんな感じ。ああよかった。で、終わりたいところなんですが、まあ、実はまだ計上してないものもありまして、まあ、今後紹介予定の機材とか闇に葬り去られてる機材なんかもありまして、まあ、これらが大体70万円分ぐらいもあるんですよね。まあ、なので実際のところはまあまあな赤字です。やばいです。もうガバガバが止まんない。まあ、この辺についてはまた年が明けて1年分の確定的な計算ができるようになりましたらご報告していきたいと思います。というわけで、今回は以上となります。え、もう終わりなの？ちょっと最近立て込んでましてご用意できませんでしたので、ここまでとなります。ごめんなさい。出番少な。今回は以上です。はい、ありがとうございました。もう片付かないんですよね。散財タワーが出来上がっちゃって。